はい、皆さんこんにちは、こんばんは、はーちゃんです。今回はダイソーのすっごくかわいい新作の商品を紹介していきます。インスタとかでも見たことなくって、店舗で私行って初めて見た商品だったので、いち早く皆さんにご紹介していきたいと思います。1点目こちらです。もう可愛くないですか。これ可愛すぎて2個買っちゃったんですけど、これは何かと言いますと、ブリキプレートチケット夢川というものになります。このね、チケットのブリキプレートがめっちゃ可愛くって買ってきました。ほんと可愛くないです。この間夢川のね、ダイソーの購入品を紹介した時に、ブリキじゃないけどこうピンクの板を紹介したと思うんですけど、でそれと全く似たようなのがサンキューマートにも売ってるって言ってて、サンキューマートでも買ったの紹介したと思うんですけど、今回このブリキプレートということで買ってきました。ほんとこれサンキューマートに売ってても本当絶対買うんですけど、それがね100円で買えるなんて本当に幸せです。でこちら2個買っちゃいました。本当にこれ可愛いんですよ。もうねこれは壁、部屋に飾りたいと思います。紙物でもこういうチケット柄とか好きなんですけど、これは本当にお部屋が可愛くなるアイテムなのでね、本当に幸せです。そして続いてこちらのミニサイズも買いました。これはねちっちゃいんですけどね、これまた可愛いんですよね。私は画鋲とかで貼るかなと思うんですけど、これはこことこことあとこっちも4箇所あるんですけど、これはね2箇所ですね。こっちの方がまあ軽いのであれなんですけど、こちらもね小さいブリキプレートチケット夢川っていうものですね。ほんとこれ可愛いんですよ、本当に。はい、そして続いてこちら、こちらもね前私が紹介した夢川シリーズのコーナーにね、これもあって、これ私前買ってなかったんですよ。前行った時は売ってなかったので買わなかったんですけど、このねレコードの柄のブリキプレートが売っていたので買いました。これほんと可愛くないですか。超可愛いと思って買ったんですけど、なんか違うデザインもあったんですけど、ピンクのねものが欲しかったので私はこちらを買いました。デザインもすごいツボだし、もう全部ねサンキューマートに売ってそうな感じですよね。なんかサンキューマートってこういうブリキのプレート売ってるから、そういうイメージがあると思うんですけど、本当にもうこういうデザインとかめっちゃ好きなので、100円、全部100円って買えるのは本当に幸せです。はい、そしてちょっとねまず違うものを紹介していくんですけど、続いてシールです。で新作でね3種類購入してきたんですけど、他にもあったんですけど、私はこの3種類を買いました。まずこちらがドーナツのデザインになります。これはねすごい可愛いドーナツがね15柄が各2枚ずつ入ってるってものです。このねストロベリードーナツがめちゃめちゃ可愛いんですけど、まずこちらと、続いてこちらがカップケーキのものになります。こちらはねカラフルなカップケーキのデザインがすごい可愛くて、これもね海外のねデザインっぽくて、こうなんか100円で売られてるっていうのは本当びっくりなんですけど、でこれもアイスのシールですね。100円じゃなくても買うっていうクオリティですよね。本当にそれが100円で買えるのは本当にめっちゃ嬉しいんですけど、しかもこれ香り付きということで、ちょっとどんな匂いかわからないので、ちょっと紹介するためにちょっと開けていきたいと思います。まあ香りだけじゃなくてね、デザインもお伝えしていきたいので、ちょっと開けてみます全部。はい、まずアイスのものこんな感じですね。結構大きめなんですよ。私インスタで見た時こんな大きいと思わなくてびっくりしたんですよね。インスタで結構載せてる方いて、これはこっちはインスタで全然見てなかったんですけど、こっちはインスタで見て気になっていたもので行った時売ってたんで買ったんですが、でこんな大きいと思わなくてもっと小さいと思ってたら、割とねこのケースも大きくて、シールもね想像してたよりもこうビッグなシールで嬉しいですね。私小さいシールばっかり持ってるので大きいサイズもすごい嬉しいです。ちょっと香りを嗅いでみます。あー懐かしい匂いっていうか、あーすごい甘い香りなんですけど、なんかスクイーズでありそうだけどなさそうな匂いみたいな、なんかねすごいこの匂い嗅いだら懐かしい匂いっていう風に感じる方が多いかもしれない。すごいいい香りがします。でこちら人柄あたり2枚ずつしか入ってないので、ほんとたくさん使いたい方はねストックで買った方がいいと思います。31みたいな感じですよね。でもすごい可愛くってこういう感じです。こういうのとかもね、なんだっけこれ
あーわかんない、この名前、あー名前忘れた、なんだっけ、ありますよね、ソフトクリームとかもすごい、なんかスクイーズとかでありそうですよね、こういうデザイン。パフェとかこういうのもすごいレトロな感じ、すごいかわいい、これもすごいかわいいし、こちら30枚入って100円なのでおすすめです。はい、続いてちょっとカップケーキ紹介しますね。香りが違いますね、なんかちょっとこっちは甘酸っぱい香りがしますね。これはねチョコのカップケーキとかね、かわいい、すごい海外っぽいですよね、めっちゃかわいい、なんかレトロな感じとか海外っぽい感じのシールとかってすごいかわいいですよね。これすごい好き、私すごいこれかわいい、こういうカラフルな感じとかも海外のカップケーキっぽいですよね。私あんまりこうカラフルなカップケーキ食べたことないんですけど、すごいこういうねデザインとかだと本当にかわいいなって思います。はい、最後ドーナツですね。ドーナツ紹介していきます。香りがねここまで違うのでドーナツはどうなんでしょうね。なんかスクイーズの開封してる人みたい、なんか匂いは何なんでしょうとか言って、まあスクイーズ紹介してる人なんですけどね、いつも最近ちょっとスクイーズ開封してないけど、これはどんな香りでしょうか。なんか紙の匂いとチョコっぽいなんか甘い匂いが混ざってる感じですねこちら、あ、かわいい、ストロベリードーナツめっちゃかわいい、なんかミスドのっぽいですね、これは結構ミスド感のある感じ、これはちょっとミスドっぽくはないけど素朴なドーナツって感じですね。あ、これもオールドファッションっぽいやつとか、あ、これもフレンチクルーラーめっちゃかわいい、めっちゃかわいい、これここら辺はちょっと海外のドーナツっぽい感じですかね。これとかも超ミスドじゃん、これもミスドっぽい感じ、ここら辺も超そんな感じ、これとかはちょっと海外でありそうな感じですよね。かわいい、チョコファッション、オールドファッションより私はチョコファッションが好きですね。でこちらです。すごい全部かわいいじゃん。はい、という感じで今回はダイソーの新作購入品を紹介しました。最後までご視聴ありがとうございました。本当にね可愛いしか言っていなくてね、あのちょっとうざいなと思った人もいるかもしれないんですけれども、こんな可愛いものがあったんだ、私も買いたい、今すぐ100均飛んでいくというふうに思った方は、ぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter、Instagram、TikTok、メルカリもやっておりますので、よかったらそちらのフォローもぜひぜひよろしくお願いします。ではバイバーイ。本当に最近100均のクオリティが高すぎて本当にびっくりしています。それと同時に本当に嬉しいし、もうお部屋をね100均のアイテムで可愛くしたらまた紹介したいと思います。